んま火力があるからなんだけど。先生さんのあなた。18番の人さん。踏まないで。そう。ああ。ひっくり返すところ、一番いいとこなのに。まあもう一枚あるし。焼けてきたよ。
パンが乗っとる。でも焼けてる。中はちょっと回すか。こっち側火力強いから。どうでしょうかね。こういう感じじゃん。乗せていい？肉汁がすごい。ないね。よく焼きだね。ちょっとレアではない。
これうまい。あ、これうまいな。いい感じに焼けたんじゃない？